世界とのつながりっていうものを子どもから大人まで体験できるようなワークショップを。こう呼びかけたのはアーティストで東京芸術大学学長の日比野克彦さん。太宰府市で行われている芸術とサッカーを融合させる活動、アジア代表日本の総合演出を務めます。今年11月のサッカーワールドカップカタール大会への取り組みが今日キックオフ。いにしえには世界への玄関口だった太宰府で、アジアの国々をテーマに器、すなわちカップを作ります。地元の高校生はフィリピンの青い海に浮かぶ岩礁をモチーフに土をこねました。今回のワークショップは今月12日まで、2回目は今月20日からで、誰でも参加できて、完成品はワールドカップの期間中、九州国立博物館などで展示されます。